きなアニメのヒロインのキャラとかいます？堀京子。忍ぶめ。好きなアニメのヒロインのキャラとかいます？妖怪ウォッチのふみちゃん。スパイファミリーのアーニャ。好きなアニメのヒロインとかいます？レレちゃん。カオルコちゃん。好きなアニメのヒロインとかいます？静香ちゃん。静香ちゃん。好きなアニメのヒロインとかいます？韓国。好きなアニメのヒロインとかいます？オーラン学園ホスト部っていうアニメの春日ちゃん。ねずこです。好きなアニメのヒロインのキャラは？アーニャ。サザエさん。好きなアニメのヒロインのキャラとかいます？ねねちゃん。好きなアニメのヒロインのキャラとかいます？静香ちゃん。韓国。好きなアニメのヒロインのキャラとかいます？ラン姉ちゃん。レゼで。好きなアニメのヒロインは誰ですか？ジャスミン。ラプンツェル。好きなアニメのヒロインのねずこ。ロビンちゃんが好きなの。好きなアニメのヒロインキャラとかいます？ジャスミン。シンデレラで。好きなアニメのヒロインのキャラとかいます？ナナ。